この後は、喜びの声を聞いてまいりたいと思います。さあ、それではですね、優勝チームから順にお話を伺ってまいりたいと思いますが、それではですね、見事優勝を飾りましたチームからお話を伺ってまいりたいと思います。まずはドリームホンダレーシングチーム11位、本当に今日は素晴らしい走りだったと思います。今日の清成選手の走り最高だったと思う人、拍手よろしく。すごいぞ、みんな興奮しました。清成隆一選手、おめでとう。ありがとうございます。いや、来たね。なんかほっとしちゃったのか、ちょっと疲れちゃったんですけど聞こえないですか？とにかく皆さんありがとうございました。初優勝から2年勝てなくて待ち望んだ優勝だと思います。というか、取らなきゃいけないし、取りたかったし、意地でも取りたかった勝利だと思いますが、ようやくたどり着いた、本当のところ、ほっとしたっていう話もありましたけども、どんな気持ちでレースに挑んでました？そうですね、やっぱり、昨日絶対勝つって言っちゃったんでちょっと緊張はしてたんですけど300キロ終わってからテストからカルロスすごい順調だったん でここに来てもすごい順調で来れたんで、確信はなかったんですけど、いいレースはできると思ってたんで、相変わらずですね。なんだって、結婚したいって今なんかカルロスが言ってたけど、キヨと違うんですよ。今日ならいいですけど今日だけなら。でもね、本当に清成選手の力強い走り、攻めた走りはみんなが感動を覚えた走りだったと思いますし、そしてこれから8体のまた伝説を作っていくライダーはやっぱり清だっていうことをみんな確信したと思います。大勢のファンの皆さんが声援を送ってくれました。そんな皆さんに感謝の言葉を一言。皆さん応援、暑い中本当にありがとうございました。おかげで、最後まで、疲れることなく、元気よく走れました。いや、まだまだ全然疲れてないんで、もう一回行くか。もう一回、まだ行きます。ちょっと手のひら痛いんですけど、でも本当にありがとうございました。本当に皆さんには感謝してます。チームのみんな、スポンサーの皆さん、本当にありがとうございました。おめでとうございました。清成隆一選手、どうぞ拍手。さあ、それでは続いて最後フィニッシュしまして、そして昨年はお隣でした、ようやくこのトップに立ちましたカルロス・チェカ選手、おめでとうございます。大きな拍手どうぞ。I feel great. No, it was a very tough race, very difficult in different moments of the race. As always, Jose Mura had been very competitive, not so much like this time, and good for us. No, then it's fantastic after last year to finish second, to be here in very interesting and intensive and exciting and hard race and win. Not for me, because it's something that always I follow and I want to win, and finally we get. No.And I'm really, really happy. Yeah. 今日は非常にタフなレースで、途中でいろいろコンディションが変わったりして難しいレースでしたけれども、本当に非常に今はもうファンタスティックな気分です。去年2位に終わってですね、ずっとやはりこの1年間勝ちたいという強い思いがありまして、この8体に臨んできたわけですけれども、やはりかけてで、勝ててですね、去年のもう1年後に勝てたということは信じられないんですが、勝てて本当に嬉しいです。はい、カルロス・チェカ選手、また我々8体でも走りを見たいと思いますので、これからも楽しみにしてますよ。 Yes, for sure, no, with all, I feel very comfortable with Honda team, HRC, all the people there working very hard, very professional, and I feel like home, not here, then for sure, I will come back. 非常にホンダのチームは居心地が良くて、皆さん本当プロらしく一生懸命働いてくれますので、また日本がですね、自分にとっても第二の故郷というような雰囲気でありますので、絶対また戻ってきます。はい、おめでとうございました。カルロス・チェカ選手にどうぞ大きな拍手を。さあ、それでは続いてお話を伺います。吉村鈴木ウィズデンソーイリジウムパワー第2位、酒井大作選手です。お疲れ様でした。お疲れ様です。
予選から本当に自分の努力が積み重なった結果を出し、そしてこの週末2位という結果を出しましたけれども、もちろん一番上は望んでたと思いますが、今2位、正直今どんな気分ですか？そうですね、やっぱり正直な気持ち、やっぱり嬉しいです、うん、だけどやっぱりね、もう一段高いところがあるんで、来年こそはっていうの思いがより一層強くなりました。はい、4体で勝って、でやっぱりこの表彰台の凄さ、良さ知ってると思いますが、鈴鹿育ちとしてようやく一つこのたくさんの皆さんの前にねこう立ったってのは今最高の瞬間だと思いますけど、ね、もう本当に長いねレースで、もう本当に応援してくださるファンの皆様もね、本当熱い一日を過ごしたと思うんですけど、本当に皆さんの熱い熱い応援のおかげでね、今もこうしてこの場に僕たち立てれると思うんでね、はい、本当に皆さんのおかげです。ありがとうございました。お疲れ様でした。さあ、そして渡辺選手です。お疲れ様でした。お疲れ様です。うん、まあ今そのお顔を見ると満足なのかどうなのか、ちょっと僕も教えてください。そうですね、まあ2位が、1回あの何年か前にあるんですけど、4度目の表彰台なんだけど勝ちがないんで、やっぱり勝ちたいですね。1位と2位だとやっぱり勝ちたいはすごいあの価値が違うんで、まあでも今回はあの、本田さんが強かったですね。でも去年の吉村の活躍があって、また本田が強くなった、そしてまた今度は我々は強い吉村で、そして渡辺選手の優勝を見たいと思いますが、どうぞ大勢のファンの皆さん応援してくれましたので一言。暑い中本当にありがとうございました。来年はまた吉村と鈴木が取ります。またまた来年あのトライしますんで応援よろしくお願いします。また海外で活躍して強くなって戻ってきてください。応援しました。ありがとうございます。渡辺篤選手、さあお次は3位表彰台のお二人にお話を伺いたいと思います。まずは小西芳照選手です。小西、今日何位やったっけ？ 3! これがやりたかったんですわ。何としても3位は譲れんかったね。ね、あのやっぱり今年のその何やっぱりその4強5強ってこう事前テストでね、やっぱりもう今年はもう表彰台に立てるどころかもうどないもならんなっていうのはあったんですよ、実際のところ。そうやけどこうレースが始まってこう俺らが3位になるためにもう本当にもうどんだけこううまく回ってんのぐらい言うぐらいね、ええ感じで、で絶対これはもう走りながらさあってやろうと思ったんですよ。そんなこと考えながら走ってましたけど、匠選手も高橋選手もあのすごい頑張ってくれたし、雨の中あの我慢してタイヤ変えずに走ってくれて、本当その匠の頑張りとやっぱチームのバックアップの力が本当にこの3位の結果だと思います。じゃあマイク渡しますから好きなこと言ってください、どうぞ。え、いや言いたいでしょ、本当はもう一回ぐらい言いたいでしょ。はい、じゃあ今日あの何やったかみんな聞いてくれます？はい、だおめでとうございました。小西芳照選手、ありがとうございました。さあそれではクールな高橋匠選手に聞いてみたいと思います。高橋匠選手、何位でしたか今日？まあ、まだまだ修行が足りないということで、まあでも初出場で3位、どう？いや、足引っ張らないことだけしか考えてなかったので、いや、3位になれたのが夢みたいです。実感伝わってきます。いやでもね、本当にあの小西さん言ってましたけど、ミスのない走りで本当にあのチームのね、やっぱりフォーザチームというか、いいレースを僕したと思います。あの全日本の250とは全然違うまた匠選手が見られて、僕はすごいなと思いました。いやー、まだまだです。またチャンスがあれば、はい、走りたいです。じゃあいいよ、はい、じゃあ力強く言って走らせてください。僕にまた来年もまたチャンスをください。お願いします。皆さんも応援よろしくお願いします。初々しい高橋匠選手、おめでとうございました。さあという皆さんがお揃いになりました。さあそれでは改めて、表彰台獲得されました選手の皆さん、ご紹介をいたします。どうぞですね。